雨が降り始めています。神宮球場からお伝えしてまいります。東京ヤクルトスワローズ対広島東洋カープのゲームです。解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。小宮山さん、今日の注目なんといってもプロ初先発のルーキーのピッチングになると思いますが、いかがですか。まあ、そうですね、初めてのマウンドですから相当緊張もあると思うんですけど、もうとにかく思い切って投げてもらいたいというふうに思いますね。ベンチの期待に応え、さあ同点のランナーが一塁です。バッターは坂口。思い切ってエンドランを仕掛けてみてもいいかもしれませんね。さあ仕掛けてくるでしょうか。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。高めスライダー外れました。ボール先行です。引っ張った、ライト線を深々と破るヒットになりました。バッターランナーは二塁まで進みました。チャンスを広げていきます。ノーアウトランナー三塁二塁です。さあスワローズ逆転のチャンスを迎えています。まあ理想で言えばここで逆転してしまいたいですね。なるほど、そうですね。さあこのチャンスをどう生かしてくるでしょうか。バッターボックスには西田が入っています。打ち上げた、浅めのフライ、バックホームする、サードランナーがホームに帰ってきました。スワローズ追いつきました。2対2、振り出しに戻りました。打順は7番エスコバー。スワローズこの回1点を入れています。さあ再度試合を振り出しに戻し、なおも一打勝ち越しのチャンスです。ジャストミート、これはいいところに飛んでいる。さあ勝ち越しのランナーがスタートする。サードランナーホームイン、エスコバーきっちりと犠牲フライを決めました。リードを奪いました。ヤクルトスワローズが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。小宮山さん、なんとか継投で逃げ切りました。継投見事でした。そうですね、戦い方とすると、こういう形でという、そういう感じの展開になりましたよね。そのあたり監督の采配もズバリはまりました。勝ったヤクルトスワローズ、接戦をものにしました。一方のカープですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはヤクルトスワローズが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで神宮球場から失礼いたします。